お疲れちゃんです、ラットです。だけど今回もクラッシュロイヤルやっていくんですけど、今日はですねこちらゴレクロをまたまたやっていきたいと思います。皆さんトロが76から落ちました。皆さん550ぐらいトロ落ちたことありますか？あんまないと思うんですけど、魂抜けますよ。本当に死にそうです。というわけで本当にやばいんですよ。76までゴレクロで行って、その後なんかね負けたから、いろいろ変えたら変えたでマジで勝てなくなったんですよね。なのでゴレクロでまた上げます。はい。で気づけばシーズンあと1日ないっていうね、本当にトラグサボってたのと勝てないのでマジでやばくて、無ぎったん1位だし8000プレイヤーも結構出てますね。というわけでトラゲぶち上げます。いやマジ初手ゴレ来てくれ、本当に初手ゴレ来たら勝てるっていう、てか初手ゴレ勝った、これ勝ったんですけど、マジ本当にね得意なデッキで勝てないっすね今。まあ、僕のプレイ技術もあると思うんですけども、マジゴレだったりエレジャイだったりとか、なんかね本当にすごい苦手な環境ですね今回は。そうだからこういう環境でも安定したがってる麦ったんはすごいんですよね、本当にすごいです。よしさあ、というわけでブッパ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 で、これ逆サイドもちょっと攻めてあげるとね、相手はこれ両方守るのめちゃくちゃむずいですよ。ダクネが、うお、ダクネがセパレートした。優秀すぎん？あい、このダクネ。そんなことあります？さあ、これはもうね、今、イケイケどんどんタイムなので、いやー、気持ちいい。よし。あれ、終わりますね。オッケーオッケー。いや、ほんとに、マジで、得意なデッキ使っても勝てないんですよ。ほんとに勝てない。マジで勝てないんですけど、ゴレクロン使った時だけ生きてるのを実感できますね。よし。来い！ああ、まあ来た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 んだけど、ダックネがないので、まあまあ、なんとも言えないですけど、まあダックネないんだけど、あんま出したくないので、ちょっとね、マジで勝ちたいので、守ります。いや、本当にこんな勝てないシーズン、なんかあんまなかったですね。なんか意外とある程度僕上の方にいつも行けた気がするので、結構ね悔しいですね、ちょっと勝てないのは。さあ今回コカッちゃん、おお、コカッちゃんじゃねえ、なんかいっぺいいる、あれですよね、フキやプリンセスは分かるんですけど、コウモリがいるのがねレアですよね。さあなんだ、まあゴレダックね組めばいいよねっていう状況ではあるんですけど、うん、なんやそのデッキはっていう。うわお。さあ、これ多分スケルトン部隊とかでね、守りたいんですけど、事故るんですよね。メガナイト飛んだりとか、ザップ打たれとか、打たれたりとかで事故るので、まあ、ここはね、ちょっと確実にね、ダックネで受けていって、なんならもうクローンとかね、してあげて、ごめんなさい。プレイが悪い。遠水でかけてめっちゃいい。これあれやん？穴埋めってもよかったな。打ってもよかった。おっきょく、おっきょく、相手がもう精神的にダメージ受けて。さあ、これはね、でかいね。そして、ほぼ出してからの吹き矢で対応とかもあるので、いや、これ熱いですよ。相手もしかしたらこのスケバレきつい説ありますよね。スペルがねえのかな？もしかしたらですが、メガナイトプリンスの吹き矢プリンコウモリ、スケルトン部隊。というわけで、多分ね、スペルがないと思うんです。だから、クローンして、プリンセスに矢だめ。打てば、勝ちです。さあ、というわけで、いやこれは守るか悩みますが、いや、もうせっかくなら守ろうと。いや、守んない方がよかったかな。で、まあ、プリンには矢なめてって、で、まあ、これだからちょっと組んじゃいたいですね。ちゃっちゃ組んじゃいたいな。今みたいに守ってると、多分負けるんですよね。だから、よし、もうね、守りません。守らないのが正解。オッケー、来た。もう、これだけで組んだら勝ち。組んでくるまで、俺らさん。よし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 。で、あれは、これでちょっとね、延命とかしてあげたら熱いんじゃない？で、プリンに矢なめ。よしよしよし。行ってこい行ってこい。もうゴレ、ああ、もう、クローンが超雑になってるけど、止まらんでしょ。襲いかかれ、襲いかかれっていうね。なんだ、吹き矢がゴレマイトで行かれる。さあ、巻いてもね、これには悪いしかないよと。オッケー。いや、マジで。マジで。ゴレクロでしか勝てねえよ。マジで、やばいっすね。本当に。
本当にやばいですね。1000円以内に入らないとクラロラリーグに出れないんですよ。そうなので今1500以下、いやマジ今3ヶ月連続でねクラロラリーグ、まあ1000円以内に入ったら大会出れるんですけど、3ヶ月連続出れてるんですよね。でも僕出れないなんかありえないと思ってたんですよ、1000位とかね。いやなんすけど僕こけ出れねえかもしれねえ、マジでやばいな。頑張ります、本当に頑張ります。さあこれはコウモリはホバグやってくれるでしょう。やってくれなきゃおこやで。オッケーオッケー。さあこれでカード回してゴレダクネの手札が揃えました。あ待って、あ待って、いやマジで本当に本当に僕多分ね今沼ったってこともありプレイが生きてるんですよね。はい、生きてて、今みたいなクローンっていうか、クローンがさっきから雑になっちゃってるんで、それちょっと気をつけたいですね。うん。さあ、で、これ、どうなんだろう。いや、スケドラで守ってもよかった気もするけど、まあ、ダクネ出しちゃって、うわぁ、インドラか。まあ、インドラ厄介だなぁ。まあ、でも、相手がファイボとかが、なさそう。いや、あるか。メガナイトとかなのかな。全然勝てる気はしてるんですよね。そう。いや、うまいな。うまいね。いや、でもアイグレか。あ、これ、やばいか。もしかして。アイグレ、ファイザップだな。いや、これ今の守ればよかったな。多分、ファイザップの、メガナイトバルーンとかなのかな。いやー、MK って書いてますね。さあ、メガナイトだな、あれ。まあ、なので、いや、僕は、からですね、こっから頑張りたい。これ多分ファイボだと思うんですよ。ピューンって今構えてますよね、絶対。で、まあ僕はこれもう守れないので、あれ？いや、ワンチャン守れる？ワンチャン守れそうで、いや、これ端前行くしかないの。もしかしてファイボとかない？ファイボとかない説ある。これちょっとクローンして、マジワンチャルワンチャル、マジでワンチャル。ヤナメか。ヤナメだったな。ヤナメだけならワンチャル。マジである。いや、ワンチャン、マジである、マジである、マジである。いや、クローン欲しい、クローン欲しい。メガナイトが間に合うな。おっきょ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 。いや、でも今、攻めてしもうた。攻めてしもうたから、もう攻めるしかねえんだ、俺は。いやー、待って。スケドラ、タゲ変われ。いや、まあ、来ますよね。いや、でも、いや、うわ、マジか。うわ、マジか。この、どうにもできないか、すよね。これ、いや、でも、時間がまだある。時間がまだある。オッケー、時間がまだある。よし、インドラサイト。いや、あるある。マジである、マジである。オッケー、いや、マジである。マジである、マジである。で、うわ、めっちゃいいコウモリ。さあ、まあ、クローンして、いや、マジ、やなめ。いや、マジでありそうだったのに、くっそ。いや、悔しいな。これはでもね、多分、初手ゴレダクネできたら勝てますね。はい。ゴレダクネクローンして一本折っちゃえると思うんですよね。やなめしかなかったので、いや、それとかちょっと相手の組み立て方うまかったっすね。いや、マジか。悔しいな。いや、ゴレクロでもうやっぱ負けたら悔しいですね。さあ、というわけで、ちょっと切り替えてね。もうほんと祈るだけなので、来い！ああ、ダメダメダメ。ダメ。さあ、まあ、スケバレとかでカード回しましょう。さあ、初手バルーン。相手もサイクルが良くないのか、まあ、ペッカバルーンかラバルか、高回転のバルーンというところで、何でしょうか。さあ、バルキリーバルーンの、今、ザップだったっけ？ちょっとわかんないですが、まあ、バルキリーバルーンだと、まあ、ファルチェのバルーンであったり、まあ、アイツイズのバルーンとかがあるんですよね。まあ、どっちも嫌ですけどね。まあ、コウモリか。いや、わかんないですね。さあ、これでゴレが回る。うわ、わかんないですね。全然わかんない。でもゴレクローンバルーンとかも全然ありそうな流れではあるけど。さあ、これはもう守れません。守れない時は守りませんで、これキング行かれるのかな？もしかして。いや、スケドラコスト欲しいな。このレイジやばいっすよね、マジ。いや、これやばいかな。まあまあ、守ってフリーズだけ。うわ！フリーズだけ。いや、でもこれ守ったら。いや、待って、やばいやばい。ワンパン圏内。ワンパン圏内。これでも、相手絶対攻めてくるよな。オッケーオッケー。相手絶対攻めてくる。から、守る。いや、守って。守ったら、勝ち。
あとはもう、あと時短クローン、OK。あぶね。いや、マジで。マジで。あぶね。いや、本当に。あ、マジで焦ってますね。トロ上げ、気づいたら明日ってやばいですね。よしよしよし。いや、これはいいですね。完璧すぎたな。さあ、よろしく。そして、あーまあ、ゴレがあるものの、ダークネクロがないので、基本的にはやっぱ出したくないですね。ゴレダクネを組めないゴレは、あの、雑魚なんですよね。本当に。ゴレダクネが組めて、やっとゴレなので、それまでは、攻めたくないっちゃ攻めたくないですね。クローン使っちゃおうかな。さあ、バレてないな、これ多分。バレてねえな、多分。さすがにバレてるかな。これさ、ヤナメ芝にしたらバレないとかあるねえ、どう思います？よしよし。いやー、多分これ、バレないですね。相手陣地、あんま見てないとバレないですよね。やべ、さてはバレた。いやー、バレてないじゃない？もしかして。だって俺、手札でさ、何出そうかなとかこんなんしてたら見ないじゃないですか、相手陣地。いやー、さすがに無理があるか。よし、来た。手札揃いました。いきます。ゴレ。ゴレゴレゴレン。さあ、プリンス。プリンス、マスケ、ザップ。あ、これ誰かな？なんかメガナイトの人かな？まあでも、まあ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 、スケがなんか1、2体残ってたのがすごいでかいですね。で、いや、来た。うお！いや、マジで、そうなんですよ。当たったらマジできつい時があるんですよね。っていうか、もう、あ、ゴレクロや無理やんけがあるんで、これがね、まあ、ゴレクロの強み。僕もこれよくありますね。本当に。守れないんですよ。強すぎて。この形強すぎてマジで守れないんですね。なので、まあ、ゴレクロを逆に使ってて、まあ、どうしても勝てないのがエレジャイとかなんですよ。まあ、だけど、どうしても勝てないデッキがあるですが、相性取れるデッキも、まあ、結構ある。いや、結構ロケ71戻った。よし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 、熱いですね。めちゃくちゃいい。よし。さあ、そんな感じでね。皆さんもトロ上げね、最後まで頑張らず。本当に、エリゴレとか、そういったデッキでもね、最後本当に踏ん張れるんでね。まあ、得意なデッキ。もう使いつつね、最後まで頑張っていただきたい。よろしく。今日はちょっと、手札の調子が悪いですね。うわ、タワーレベル12だ。12に負けたらあかん。ん？そうで、あー、これスケバレつけてクローンとかやっちゃいたいけどな。まあ延命ぐらいしてもいいんじゃない。クローンはまあワンチャントルネ警戒。あー、まあゴレか。さあ、メガゴベイビーだらときたら、まあ、間違いなくゴレだと思いますね。うわ、待って、エリババ読みスケアミしたけど別に嬉しくねえな、このこの読みはザップだったの。なんだ、ベビーメガゴエリババザップ。まあゴレのザップなんじゃないですかぐらいしかわかんないですけどね。ここで何かが来るか。いや、コーナーいい。あー、ゴレですね。まあまあまあ、さすがに今の環境なので、まあ、ゴレでしょうと。圧倒的ゴレ環境です。さあ、というわけでホバーとかつけちゃって、防衛ライトニングはエリババいたからないと思ってる。オッケーオッケー。で、まあ、トルネ。相手はトルネ？あ、トルネ。トルネとかやってこないんですね、なんか。もうユニットでいっぱい来る感じか。よしよし。で、まあ、メガゴいたっすね。ああ、そうっすよね。いや、これスケアミとか連盟しても熱かったけど、まあまあまあ、ダメージは結構入ってんな。で、ゴール回ってないので、スケバレで、プレッシャー与えてね。いや、でもこれさ、形、組み合いっこしたときに、勝てない気がするけど、どうだろう。今さ、トルネ使ったからでかいですね。これ、ゴレダクね、組み組みしたときに、一本取れると思うんですよ。で、相手はそうですね、ここで、一本、取ろうっていうので、まあ、逆サイドですね。僕はこれ、ちょっとぶっ破しちゃいたいっすよね。本当に、ぶっ破しちゃって、折り切りたい。で、相手が、トルネもあんのかな。よし。さあさあさあ。いや、クローンもいい感じに決まっていく。で、ここね、
トロジネザップ使ったからゴレをスケルトン部隊で守って、オッキオッキ、いやこの防衛厚い、この防衛厚いし、なんならこのゴレにあのユニット加えてね、あーやばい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 、ダクネがダクネが行かれる、いやでもいい、いやいい感じの行かれ方ダクネ、なんならダクネが行かれたことによって、おぶれ、待って、ライトニングとかあんのかなこれ、いやライトニングとか来たら困るから今ゴレ行っちゃって、あー待ってやばい待って、本当にやばい、いやこれありそうだなライトニング、いや待って、あ間に合ってね、よし、いやでっけえっすね、本当にでかいです。いやゴレクローン、これマジで強いです。この方ゴレクローンだけでもなんか4種類ぐらいね、あるんですけど、本当にファルチェリとか、これ話しましたっけ、もう忘れちゃいましたね。というわけでゴレクローンまたねちょっと紹介したいと思ってます。というわけで皆さんも今シーズン頑張りましょう。ではお疲れちゃんでした、またね。